はい、どうもゆうたです。本日はですね、埼玉県にいるんですけど、なんとね、ちょっとね、今話題のシャンプーコーティングの名もなきさんってあると思うんですけど、そちらでシャンプーコーティングだけじゃなくて、トリルさんっていう施工をしてくれる、名もなきの施工してくれるとこがありまして、そちらにね、ちょっとコーティングをお願いしまして、ちょっとやってもらうんですけど、ちょっとね、動画の方で、仕上がりの前と後でちょっと撮っていこうと思いますんで、はい、ちょっとお見せしたいと思います。こんな感じです。でちょっとね、今ねあいにくの雨でちょっと見えにくいんで、中でちょっとコーティング前と後で比較したいんで、ちょっと中でねコーティング前の状態を撮らさせてもらおうと思います。はい、今回のコーティングなんですけどね、こちらの至高の名もなきガラスコーティング、ちょっとね和風なこういう瓶でね、日本っぽいかっこいいんですけど、中身がこんな感じで、ちょっとね専門的な感じでちょっとわかんないんですけど、ちょっとこれから詳しく聞いていこうかなと思いますんで、はい、そしたら今回施工していただくトリルの石川さんです。こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。ありがとうございました。はい、いえ、こちらです、ありがとうございます。一応今回この、はい、うちのおすすめ商品至高の名もなきっていうものを成功させていただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、まあ、いろいろ難しいですけど、カタログも一応お作りしてるんですけど、ポイントとすればすごく撥水するコーティングです。はい、はい、超撥水って言われるコーティングになるので、はい、なおかつそれでもしっかりボディを守るっていうところが特徴になりますよね。なるほどですね、はい、じゃあ普通の撥水よりかなり撥水するみたいな、はい、一番初めて終わってびっくりされる。あ、本当ですか。楽しくっていうのになるんで。じゃあめちゃくちゃ楽しみにしてます。はい、あれです。はい。ちょっとじゃあボディだけいろいろ今回こうします、足持つっていうのを簡単に。はい。はい、お願いします。まあ、まずそのボディの傷だったりとかっていうところで見てもらうと、はい、やっぱりそのくすみだったりとか、どうしても履いてしまうこういう傷。こういったものも、下処理、洗車だったりとかをしっかりしてから、きれいに磨いていったりする作業になります。もちろんこういう際だったりとか、この中の汚れだったりとかっていうのももちろんきれいになるように、うちコーティング、磨きの作業もさせてもらってるんで、隅々まで。そうですね、はい、きれいになるんですね、はい、多分びっくりすると思います、はい、楽しみです、はい。あとはホイールも、はい、うちはストーブのホイールなんかは多分見てもらうと分かるんですけど、こういった中の汚れ、あ、今これ多分シロープになると思うんですけど、こういうところもやれるだけ綺麗にさせていただいて、中も外側も綺麗にして施工させていただくようにしてます。なかなか手が届きにくい、ね、ところなんで、自分たちだとなかなか通常の洗車では難しいところまでうちはちょっとやらせてもらうようにしてるので、ここも見ていただくといいかなと思います。はい。あ、多分ボディ見てもらうと、この角度から見ると多分傷が結構すごい入ってますね。これも一応しっかり研磨の方させていただいて、傷開けする限りさせていただくっていうようにさせてもらってるので、はい。はい。ここもビフォーアフターがしっかり出るところだと思います、ね。すごいですね。こんな無数の傷が綺麗になると。はい、磨きしないとダメな場合もあるし、はい、日本の洗車でどうしても入ってしまう傷ってあると思うので、はい、そこはしっかりやらせていただければと思います。はい。はい、あとは、まあ、後ろですかね。本館エンブレムの周り。ああ、はい、なかなか。やっぱりどうしてもね、通常の洗車だと綺麗にできないんですけど。はい。名もなきさんの方から出てる水垢取り剤だったりとか、
溶剤しっかり使っていけば、あの綺麗にできますので、こういうところもそうですね。細かいところ用のがあるんですね。はい、細かいところもしっかり筆使ったりとか、いろいろ道具使って綺麗にさせていただくようにしますので、はい、はい、楽しみです。はい、このフェンダーが僕、はい、FRP のに変わってるんですけど、はい、これも綺麗になるんですか？あ、はい、あのできますよ、大丈夫ですよ。なるほど、はい、カラーの上にクリアが乗っていれば、はい、あの必ず綺麗にできますので。なるほど、はい、じゃあ結構社外フェンダーの FRP 変えてる車の方もいらっしゃると思うんですけど、はいはい、それも対応可能という感じ で、はい、なるほど、はい、もちろんボンネットとかもあのこういう、ものに変わってたりとか社外品に変わってるものもあると思うんですけど、そうですね、全然あの綺麗にできますので、はい、すごいですね、はい、じゃあこういうミラーも磨けちゃうってことですか？はい、磨けます、はい、ただ磨けないのはこういうマットのところだったりとか、あ、なるほどですね、この部分だったりとか、はいはい、それはあの磨きができない、あ、なるほど、それが部分でしたら磨きは全然できちゃうんですね。はい、わかりました、はい、今じゃあちょっとボディチェックしてもらいまして、はい、はい、隅々まで綺麗にしていただけるということで、はい、ちょっと1週間ぐらいですかね、はい、じゃあまたちょっと来週楽しみにしてますんで、はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。1週間が経ちまして、はい、コーティングができたということで、はい、はい、ちょっと楽しみです。はい、ちょっとあの一緒によくやるスタイルなんですけど、はい、あのバンって開けてちょっとびっくりしてもらおうかなと思って、はい、はい、あの結構作業大変だったりです、はい、そうですよね、はい、汚いんで、あのスバルさんの場合クリアがかなり繊細なので、ああ、そうなんですね、どうしても傷が入りやすかったりとかっていうところもあるんで、はい、あの無駄だったんで、はい、はい、ただまあ多分びっくりしてもらえるぐらい綺麗になって、ね、はい、楽しみです。はい、はい、いいですか、開けちゃって、はい、お願いします。じゃあお願いします。わお、はい、いい感じでテカテカのツルツルですね、はい、なんかもう自分の車じゃないみたいです。違う、はい、新車じゃないですよね。違う車も。いや、それはないですね。入れ替えてないですよね。やっぱり天馬を、はい、しっかり、まあ、うちでいう重研磨っていって、細かいところもしっかり磨きをさせていただいてから、はい、思考の名もなくのコーティングをかけてるっていう形になってるので、はいはい、もちろん傷も消せるところは全部消してますし、
はい、ここの人の名もなきのコーティングはやっぱりしっかり性も出るコーティング剤になってるので、なるほど、こういう仕上がりになります。いやすごいですね。もう想像以上です。まあ今回は結構大変だったんでね。大変でした。はい、まあびっくりしてもらえてるですね。はい。いやすごいですね。今ちょっとなんか小雨降ってるんで、はい、もったいないぐらいです。帰るのが。ね、本当はね、雨じゃなくて天気の日にね、もしできたら本当は一番いいんですけどね。まあちょっと今日は残念でした、ね。そうですね。あいにくの雨で。はい、っていう形ですね。はい。いやいやいや、ありがとうございます。はい、すごい。はい。でコーティングが終わったということで、ちょっと比較ですね。コーティング前とコーティングでちょっと見ていきます。すごいね、擦り傷いっぱいあったんですけど、もう全くないですね。もうテカテカで、テカテカツルツル、もう隅々まですごいな。ちょっとこの飛び石のあとは傷なのでちょっと消えないんですけど、すごいテカテカツヤツヤ。すごいな、本当新車の輝きだなこれ。プロがやるとやっぱすごいな。すごいもんな。艶の重厚感が、クリア感がすごい出てる。すごいな。特にね、トランクひどかったんですけど、この通りにすごいね、一切ないよ。すげえ。こちらのね、エンブレムもね、すごいこの縁がね、端っことかまで汚れてたんですけど、もう隅々まで綺麗にしてもらって、テカテカのツヤツヤで、すごい。ピカピカです。本当になんかすごいクリア感っていうか、透明感がすごいな。こんなになっちゃうんだね。すげえ。サーキット行けないね、この綺麗は。あとルーフね、ルーフもすごかったんですけど、一切ない。すごすぎる。ピントが合わない、ツヤツヤすぎて。すげえ。ホイールもねコーティングしてありまして、あのサーキット系のねパッドなんで、ちょっとダストがすごいんですけど、それも全部取ってもらって、透明感ツヤツヤ感が半端ないです。奥の方まで綺麗になって
最高です。じゃあすいません、今回作業ありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございました。いや、もうとっても綺麗で、いやよかった、喜んで大満足です。いや、よかったです、本当。あの一応、はい、今日今回主に作業してもらった、あの一応うちの工場長なんですけど、はい、吉成です。ちょっとご紹介させてもらって、いろいろ説明してもらいますね。はい、はい、どうもこんばんは、トリルの本社の工場長の吉成です。よろしくお願いします。今回はありがとうございます。いいえ、こちらこそありがとうございます。もう綺麗にしていただいて、いや、そう言ってもらえるとありがたいですね。今日基本これ2人で作業したんですけど、はい、この1名がちょっと今日出れなくて僕だけになっちゃったんですけど、はい、わかりました。結構こういう形がちょっとこういう特殊な感じの、まあボコボコしてますので、はい、ところが多かったので、はい、ちょっと普通の車に比べたらちょっとやりづらかったなっていう部分があるんですけど、まあ全然でもそこの形に見合った道具があるので、ああ、なるほど、その各場所各場所で、はい、道具変えてそこに適した道具で作業させてもらって、で、まあ、しっかり作業できたかなとは思うので、はい、いや、喜んでもらえて、いや、もう、はい、もう出てます形に。最初はあのここら辺ですかね、はい、ちょっと傷がすごかったんですけど、ああ、もう飛び石ですよね。そうですね、傷は消せたんですけど、その飛び石が、はい、もう塗装がなくなっちゃったりするところがあるので、そうですよね、はい、ちょっとそこが残っちゃったのがちょっと心残りではあるんですけど。これはまあしょうがないですね。そうですね、フロントバンパーのこのちょっと塗装をかけちゃってるところとかも変に触って塗装を剥がしちゃうと、そうですよね、はい、余計見栄えが悪くなっちゃうんで、まあ、やれるだけ、はい、やらせてもらってって形になりましたね、フロントバンパーは。はい、あとはもうリアドア2枚以外は、はい、もうバチバチ仕上げた。はい、結構これ横からライダーして見てもらうと分かるんですけど、結構傷がもうなくてツヤっとしてて、いや、すごい、なんかもう透明感というか、ライトの映り込みが全然変わるかなとは思いますね。ツヤツヤ感がすごいですね。これで、これが動画で、あの皆さんに伝わって、あの1台でも多くうちにコーティング来たら僕は幸せです。ぜひ皆さん行ってみてください。よろしくお願いします。お待ちしてます。あとトランクとかですかね、あの気になってらっしゃった、あ、そうですね、はい、和面が結構やっぱ綺麗になってると、ライトの映り込みが全然綺麗になるので、そうですね、全然もうなんか光の反射が全くそうです、ね、なかったんで、ツヤがなくて、一回綺麗にして、あの下地作りをしてから、はい、あのその上からコーティング施工してあるので、はいはい、その綺麗な状態のボディの上にガラスコーティングの膜が1枚張ってるので、はい、その汚れがつきにくかったり、水はじきと、あと汚れとかもはじいてくれるんで、あ、なるほど、汚れにくいっていう感覚ではいいかなと思うんですけど、はい、これはじゃあ洗車をして、そうですね、維持 していければ、そうですね、コーティングしてある車だと洗車しなくていいやって人結構、はいはい、話は聞くんですけど、はい、コーティングしてある車の方がしっかり洗った方が、はい、せっかくいい金額かけてコーティングかけてるんで、はい、普段のメンテナンスの洗車をしっかりしてもらって、あのコーティングの膜を長く持つように、あのオーナーさんもちょっと協力してもらって、なるほど、やってもらえれば、あの効果的に長持ち、はい、長持ちするので、はいはいはい、っていう感じですかね。なるほどです。洗車も、最初の1ヶ月2ヶ月とかは本当高圧洗浄だけで全然平気なんで、はい、あ、じゃあもう汚れがすぐ取れるような、そうですね、汚れも弾いてるんで、はい、高圧洗浄で、流してもらえれば汚れも全部落ちるので、なるほど、で、あの拭き上げだけちょっと気にしながらやってもらえればいいかなと思います。はい、ありがとうございます。もしよかったら、ポケグランでガラス、窓ガラスも撥水加工してあるので、あ、もしよかったら水かけてみてどんな感じで弾くかとか、ぜひちょっと見てみたいですね。あ、了解です。準備するので、ちょっとお時間もらっていいですか。はい、お願いします。じゃあちょっと撥水の効果を見させてください。はい、まずはフロントガラスから、はい、見てもらおうかなと思うので、はい、ガラスからかけていきます。はい、
すごい。今は見てもらう通り、もう完全にバチバチ水が落ちていく。そうですね。蒸発していって、かけやすいやつになってるんですけど、はい、これ、ラムラクサの商品、はい、他の窓ガラスの付いたやつがあるんですけど、はい、この溶剤を使わせていただいてます。はい。一番人気みたいですね、ラモナクさんの方で使わさせていただいて。そうなんですね、まあ、プラス僕らの場合はこれしっかり研磨させていただいてからが、はい、パスしてます。なるほど。水残んないんで今の形でですね。なので、まあ、走っている時に、はい、プラスは間違いなく Wi-Fi じゃないです。ですよね。はい、50キロぐらいで水も飛んでいくのかなと思うんですけど。ですね、はい。僕もなんかよく売ってるやつやったことあるんですけど、はい、こんなに弾いたことはないです。はい、シリコンっていう、はい、素材を使ってるみたいですね。あ、そうなんですね。朝日さんとは違うものを使ってるっていう。へぇ、はい、なるほど。作業性も良くて、もちろん一般の方にもできるんですけど、はい、僕らこれはプロにも作業はしやすいっていう。あ、そうなんですね。へぇ、ね、はい、わ、すごい。雨の日これ走りたくなっちゃいます。ちょっとそうですね。多分レースとかもこれやったんだけど全然視界違うと思います。確かにそうですね、はい、確かに全部日本でいくので。いや、これすごいいいですね。これは最高です。逆にちょっとボンネットはい見てもらいたいんで、はい、できます。はい、お願いします。はい、ガラスも弾くし、ボディもしっかり弾くんで、こっちに伝わるんで。すごいですね。わお。超発水ってやつですね。超発水。むちゃくちゃ弾くやつ、一番弾くやつだと思うんで、まあ、コーティングの種類っていろいろあるんですけど、はい、ラモナクさんが出してる、ガラスコーティングについては、はい、ラモナクについては、すごく弾きます。ですね。すごいですね。ただ、まあ、どうしても弾くと、はい、長持ちしないとか、あ、なるほど、あんまりそのツヤ感が出ないっていうこともあるんですけど、はい、まあ、いろいろ開発しているみたいで、はい、しっかり弾くし、ツヤも出る。かつ、長く持つっていうのが感じですね。なるほど。じゃあ、両立できてるっていう感じですね。はい。まあ、多分、カーボンちょっと分かりにくいですけど、それでもめちゃくちゃ弾いてるのお分かりいただけると思うんですけど、はい、すぐ分かります、うん。まあ、あとちょっとじゃあ青い部分、はい、ちょっとルーフも見てみますか。はい、せっかく濡れてるんで。はい、わお、すごいですね。水の発見してもらえると分かると思います。全く水たまりにならないですね。そうなんですよ。洗濯ラスっていうところもね、お客様にとっては、はポイントかもしれません。ですね、はい、僕 あのコーティングしてなかったんで、はい、洗車の拭き上げが大変で、そうですね、はい、これはもう一発で拭き取れますね。すごく拭き上げも楽だと思いますよ。ですよね、はい、コーティング施工してある車だと、ホームセンターに売ってる、はい、ブロワーっていうんですかね、エアー出す機械で、はい、洗車後にこうバーッとかけてもらうと、はい、水全部飛んでいくんで。確かに飛んでいきますね、これは。あれは洗車好きをダメにする道具ですね。コーティングスタイルと、あれがあるとめちゃくちゃ早いんで。ですね。あれはぜひ、ちょっと興味があれば、コーティングした後、ブロワーもちょっと合わせて使ってみてもらえると、より感動が増すかなと思います。今ちょっと上面かけてみたんですけど、はい、ちょっとドアとかも見てもらおうかなと思うので、はい、ドアもちょっとかけていきたいと思います。お願いします。わお、ドアはもう一瞬で流れ落ちます。はい、さって落ちてくんで。ですよね。これは釘型を変えると全然この水が残んないんで。うわ、洗車終わって最後にですかね、はい、最後の水をかけるときにちょっとこうホースとかシャワーだったりこのちょっと清流ってやつですかね、まとまって流れるやつとかで、はい、こう流してもらうと残らないですか。水がほぼ残らないんで。へえー、わ、すごい。
くやると、もうこのちょっとした水滴拭くだけでいいんで。そうですね、はい、楽ですね。そうですね、こういうちょっと技もあるのでこういうのもいろいろ試してもらって、はい、動きの良さを体感してもらえたらなと思います。いやー、すごい喜んでもらえてよかった。体もしっかり、しっかり拭くんで。ありがとうございます。あとメンテナンスとかってどうすればいいんですかね。はいはい、メンテナンスは2通りあります。はい、まずは一つはまた僕らのところに持ち込みしていただいて、はい、メンテナンスをする作業もあります。はい、一応施工保証が3年間になっているので、はい、とその保証する内容については、1年に1回のメンテナンスが必要になってくるので、はい、施工証明書っていうのがあって、施工の施工の名もなきのメンテナンスさんに登録した施工証明書になってます。あ、はい、そうなんですね。これは必ずなくさずにお持ちいただいて、はい、細かい内容がこの中に記載されてます。なるほど、はい、まあ、こういうのがあるんで、まあ、これが本当に施工しましたよって書類になっているので、ちょっとまだ個人情報もあるんで何も書いてないですけど、はいはい、これは必ずお付けしてます。あ、わかりました。はいはい、あともう一つは、はい、お客様自身でメンテナンスをしていただけるようにということも含めて、これ名もなきから出ている愛車メンテナンス2本セットっていうのがあるんですね。はい、これ撥水シャンプーと弾くコーティングっていう簡易的なコーティング剤がセットになっている内容なんですけど、はい、それ以外にもこういうタオルだったりとか洗車用のスポンジなんかも入ってるんで、かなりお得かなと思います。はい、でね、あとこれがちょっとおしゃれになって、多分見ていただくのが初めてだと思うんですけど、中身がこういう感じになってます。わ、すごいです。おしゃれです。はい、和な感じで。和な感じで、まあはい、よくお酒と勘違いされて、ですね。飲んじゃう方がいらっしゃるんですけど、はい、一応向かって、こちら側が、撥水するシャンプー。はいはい、でこっち側がちょっと白く乳白色になっている方が、弾くコーティング剤っていう簡易コーティングになっているので、はい、最初のうちは全然水普通に水洗いだけで大丈夫だと思うんですけど、はい、まあ、1ヶ月に1回とか2ヶ月に1回ぐらいはこちらのメンテナンス用品でメンテナンスしていただくのが一番いいかなと思います。なるほどです、はいはい、これなくなっちゃったらなくなっちゃったで、はい、名もなくさんの方でも販売してますんで。あ、そうなんですね、はい、ぜひ。じゃあなくなったら買います。はい、お願いします。はい、ただ、まあ、施工の名もなきでコーティングしたお客様には必ずこちらはワンセットお付けしているので。あ、そうなんですね、はい、これもちょっとお楽しみ。これはありがたいです。はい、使い方もこの説明書を見てもらえれば、はい、しっかり施工できるようになっているので、あ、施工前にこの説明書を見てもらって説明書通り施工してもらえばミスなくいけると思うので。わかりました、はい、ぜひやってみてください。ありがとうございます。あと金額の方ですね、はい、今回12万ぐらいって聞いてまして、はいはい、なんか車種によってだりとか、はい、まあ、なんかちょっとご相談に乗ってもらえるということでお聞きしてるんですけれども、ね、車種によってもそうですし、はい、あと今回はしっかり上から下まで傷消すっていうメニューでフルセットで作業させてもらって、はいで、今ちょっとフロントバンパーがちょっと磨けなかったり、はい、あとリアドアが2枚磨き入れれなかったりっていう、まあ、そのお車にあったご予算があるので。あ、なるほど、はい、一度お車見せてもらって、で、あとお客さんの予算もあると思うので、はい、大体そのコーティングやっていったら10万以上とか、はい、ってなるとやっぱ噛まれちゃうと思うので、はい、本当上面だけ綺麗にしてくれとか、そのパッと見たところパッと見で綺麗になってればいいよっていうお客さんもいらっしゃったりするので、はいはい、そのお車一度お見せしていただいて、だいたいいくらぐらいでどこまでできますかっていう質問でも全然平気なので。なるほどですね。問い合わせいただいてお車見せてもらえたら、あとはお客様の予算とこっちの作業内容何パターンかご提案もできるので。なるほど、お気軽にお問い合わせいただけたらと思います。なるほどですね。じゃあいろいろ対応していただけるということで。そうですね、はい、なんでうちは敷居そんな高くないんで、気軽に遊びに来る感覚で金額聞きに来てもらえれば全然笑顔でお迎えするので。わかりました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあすいません、今回はコーティングありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。あと僕はホームページ見て今回
ちょっと依頼したんですけれども、はい、他になんかお客様、はい、やりやすい方法とかありますか？そうですね、うちトリムの方でインスタグラムもやってますし、はい、Facebook もやってますんで、はい、SNS の、ダイレクトメッセージからでもお問い合わせいただければ、DM でもいいんですね。そうですね、DM でいただければ。あ、なるほど、はい、お答えできるので。じゃあ、そうですね、お越しいただいていろいろお話しさせていただいたりっていうところがほとんどかなと思います。わかりました、はい、DM だと多分皆さん行きやすいと思うんで。そうですね、はい、お問い合わせだけとかでも全然受けたまってるので。あ、わかりました、はい、あんまり堅苦しく考えずにって感じ、ね、そうですね、本当になんか気軽に自分の車いくらかなっていう問い合わせだけでも全然いいんで。あ、本当ですか。まず話しましょう。まずそうですね、 DM 送ってもらって、その値段だったりこういうの綺麗になりますかっていう本当質問だけでも全然大歓迎なので。あ、わかりました。お待ちしてます。じゃあ皆さんは DM で。そうですね、はい、お問い合わせお願いいたします。はい、お待ちしております。すいません、ありがとうございました。今回は、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。またお願いします。はい。